超音速で伝播する衝撃波をシュリーレン法で可視化しました。衝撃波は大気中で音の速さより高速で進み、圧力の不連続な変化を伝える波のことです。超音速で飛行する戦闘機やロケットなど物体が空気中を音よりも速く進むと、その周囲で発生します。衝撃波は通常目に見えない波ですが、光学的な可視化手法であるシュリーレン法で可視化することができます。今回実験装置を使い、衝撃波を発生させ波が反射した形態をシュリーレン法とハイスピード撮影で観測した実験をご紹介いたします。実験は平面の衝撃波を斜めに配置したオブジェクトに衝突させ反射形態を可視化します。斜めのオブジェクトに衝突した衝撃波は特徴的な反射が起こり、特に弱い衝撃波の時、理論値と実験結果が一致しないことで知られています。この現象はノイマンパラドックスと呼ばれています。今回の実験ではノイマンパラドックス解明のための基礎データ収集がテーマで、さまざまな条件で衝撃波を発生させて画像を取得しました。衝撃波の発生には縦型の衝撃波管を使用します。観測部に金属のオブジェクトを斜めに配置して上から衝撃波を衝突させます。システムシュリーレンを観測部へ設置して可視化を行います。このシュリーレン法で可視化された伝播する衝撃波をハイスピードカメラで撮影して反射形態をスーパースローで取得します。撮影は1秒間に4万枚と10万枚の2条件で行いました。同時に衝撃波管へ複数の速度センサーを配置してデータを取得しています。密度の勾配を敏感に可視化することができるシュリーレン法。目視できない
圧力の変化である衝撃波を鮮明に捉えます。今回の実験でシステムシュリーレンとハイスピードカメラを使用して高速で伝播する衝撃波の反射形態を明瞭に把握しました。シュリーレン法による衝撃波の可視化は様々な流動現象の理解に貢献します。